新エネルギー産業技術総合開発機構 NEDO は、持続可能な社会の実現に向けて革新的な技術開発や実証を進めています。つながる新しい社会と未来、社会に実装される NEDO の IoT 技術をご紹介します。超高効率データ抽出機能を有する学習型スマートセンシングシステムの研究開発、工場の設備の稼働状況や保守、生産品質などを把握するためには、さまざまなデータを収集分析することが不可欠です。しかし、国内の工場における生産設備の高齢化に伴い、データ収集の機能がない、コストが高い、設備が古くて対応できないといった問題が多いのが実情です。工場の IoT による生産性向上のためには、季節ラインやレガシー設備へのセンサ設置とネットワーク接続が喫緊の課題となっています。そこで NEDO と技術研究組合 NMEMS 技術研究機構は、学習機能を備えたエッジ処理だけで有価情報を自動で抽出できる学習型スマートセンシングシステムを開発しました。本プロジェクトで開発したシステムの一つを紹介します。 USB 回路を使って熱源を測定してみましょう。自立電源で駆動する手のひらサイズの赤外線アレイセンサー端末が設備の温度変化を監視します。学習型コンセントレーターが自動で高温領域を検出して見えるか、その領域の画素ごとに温度データを収集し、高温領域を学習することで平常時の特徴や状態変化の検出に役立てることができます。さらに必要な情報のみを取得することで、送信データの大幅削減と取得間隔の短縮を可能にし、温度変化をきめ細かく捉えることができます。赤外線アレイセンサ端末には振動発電デバイスを搭載、工場環境の微小振動でも500マイクロワットの電力供給を実現します。さまざまな設備に対し、必要なデータを必要な時に収集するセンシング方法をコンセントレータが自動で学習し、センサの測定条件を自動最適化することで、大量の生データを収集する必要がなくなり、有益な情報だけを自動で収集することができます。また設備ごとのアルゴリズム開発や無線センサー端末の個別調整が不要なので、設置コストを大幅に軽減、ユーザーの現場技術者だけでデータ収集システムを短期間で構築することが可能です。超高効率データ抽出機能を有する学習型スマートセンシングシステムの研究開発、本件技術に関するお問い合わせ先はこちらです。 NEDO は革新的な技術の開発や実証を行い、成果の社会実装を促進するイノベーションアクセラレーターとして社会課題の解決を目指します。 NEDO